はい、どうも、コミです。いやー、来ましたね、タウンホール14、いよいよっていう感じで、めっちゃ楽しみにしてましたんでね、どんな感じの、その、タウンホール隊になるのか。今、ヒーローペットですかね、をこれから解放して、まあ、いよいよ、楽しんでいこうというところでね、もうワクワクが止まらない感じなんですけども、皆さんもですね、タウンホール14上げた方、まだそこに向かって一生懸命ファンミングされてる方、いろいろいらっしゃると思いますけども、ぜひですね、この新しいタウンホール隊楽しめる方はガンガン楽しんでいけたらな、というふうに思います。で、本日はですね、タウンホール14の攻めではないんですね。ちょっと今日お話ししたいのは、これ、ジャングルチャレンジ。これをね、ちょっとやっていこうというふうに思います。で、これいいのはですね、大工ポーションが2個もらえるんですね。このやっぱ大工ポーションって今回、特にタウンホール14に上げた方っていうのは、資源以上に、おそらく大工さんの数が足りないっていう状態に、悩まされてると思います。僕もそうです。なので、大工ポーションが2個もらえるってこのチャレンジはですね、ぜひ、クリアして、効率的に、資源でないわ、施設のですね、アップグレード、やっていけるようにしたらいいかなというふうに思います。で、どうやってこれクリアするかなんですけども、ですね、まあ、いろんな多分クリアの仕方があって、もう YouTube の攻略動画も早々出てますよね。まあ、一応僕なりの方法をお話しします。今回自分がやった方法っていうのは、まあ、ほとんどユニット使わないです。で、基本はヒーロープラス、まあ、ポイズンの呪文ぐらいかな。で、クリアができちゃうっていう感じですね。クローンもいらないので、まあ、それちょっと見てほしいと思います。5分あるんで、まあ、そこそこ時間に余裕はあると思います。で、まずはですね、これガンゴイル出していくんですね。前に、そっか、ちょっと先に、プランニング簡単に言うか。ですね、これをガーンオイルで、まず壊していくんですね。こことここと、あとま、この辺ですね。で、ガーンオイルで壊していって、で、クイヒーをね、こっから当てるんですね。こっから。当てるんですけども、注意。ここにね、ホーミングがあるんで、ベビードラ当ててこれを解除しますね。で、クイヒーをガーッとこう流していきながら、ここの部分、この、バーベリアンキングと当たるこの部分に、アイスゴーレム、自分のキング、グランドウォーデン、さらにはロイヤルチャンピオンを全部、叩き込んでいきます。そんな感じですね。で、もう、ガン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 押していくっていう感じになるんですけども。それで意外といけちゃいます。本当にって思うかもしれないけど、いけちゃうんですね。ちょっと見ていってもらえたらと思います。はい、ではやっていきましょうか。ですね、まずは、ガンオイルを2体出していきます。んで、この3次側に2体出すんですけど、これ赤風船解除してからですね、しっかりと5体目を出してください。で、ベビードラをね、ですね、ここのね、像の間に出すんですね。そうするとこれでホーミング回収してくれるので、回収したらアーチャークイーンを後ろから出して、壁際からですね、出して、で、少しですね、くの字型になるように、ヒーラーをつけていきます。これね、ヒーラーをそのアーチャークイーンの真後ろ、真上ぐらいにつけちゃうと、なんだこれ、投石のターゲットをヒーラーが食らっちゃうんで、そこをね、食らわないように注意していってください。で、倒した段階でこんな感じ、アイゴレを出していって、さらにバーバリアンキングを加えて、ロイヤルチャンピオンという感じ、グランドボーデンか。っていう感じですね。で、グランドボーデンがしっかりと、出てくれば、もう、ババキンとグランドボーデン、アーチャークイーンの攻撃によって、相手のババキンは簡単に撃破してくれて、その後ろにいる、アーチャークイーンまでしっかりと攻撃が刺さっていきます。このアーチャークイーンを倒せるかなぐらいのところで、ロイちゃんを、このですね、4時方面の、大砲のとこから出していってください。で、これ、ここからですね、ちょっと注意が必要なんですけど、ばらけがちなんですね。なんで、ばらけたタイミングでしっかりと、こんな感じ、トーンを当てていくのを忘れないようにしてください。さらに、バーバリアンキング。あ、これはちょっと予想外だな。本当はこのババキンのフィストでね、タウンホール落としたかったんですけども、落ちないかもしれない、これ。おいおいおい、ババキンさん頑張ってくれよって感じですね、ちょっとね。これ予想外のところにババキンが行っちゃいましたが、ちょっとまあ、どうだろう、アーチャークイーンの、クロークが残ってるから大丈夫かな。うん。で、ホーミングシュートも残ってますからね。ホーミングシュート投げていって、ここで相手のロイヤルチャンピオンを撃破して、ちょっと、ヒーローたちのダメージが気になるところですけども、まあ大丈夫でしょう。このままね、ロイちゃんがやられてもアーチャークイーンが生き残ってるので、アーチャークイーンがこんな感じで、あとはゴリゴリ行ってくれるかなと思います。ここから先はもう食い火ですね。食い火でひたすら行きます。で、まあ、この時点でも、クローンの呪文が2個残ってるんで、これでね、体力ピンチになったらヒーラー増やすっていう手が使えるんですけど、まあ別に、どうだろう、こうなってきたらもう増やさずともいけるかなっていう感じですね。2体のヒーラーで、しっかり回復していけば OK かなっていう感じ。で、こちらの下側はなんかババキンが生き残ってますね。で、そのまま下側のカットしてくれそうですけども。まあまあ、バーバリアンとアーチャーをガーッと流し込んでもいいっちゃいいですけどね。まあ流し込まなくてもいいかもしれないですね。はい。こんな感じで。あとはもう、時間との勝負って感じですかね。
まあそんなに意識することもないんで、黒く使っちゃっていいかな。で、壁をさっさと破壊して、で、大砲を壊していって、まあ、ヒーラーやられそうだけど、まあ残った施設はこんな、まあいいや、これもうアーチャーで殴っちゃうか。わわわわっていけ。アーチャーでいけ、さらにクローンかけてやれって感じかな。ピピピピピピピ。まあこんな感じですね。はい。で、全開できちゃいます。結構簡単じゃないですかね。どうだろう、多分ね、2回に1回ぐらい失敗しちゃうかもしれないです。ちょっと自分でやってみた感じですね。まあ、なんですけども、3回連続でミスはしないかな、こんな感じで。まあ、一番重要なのは一番最初の入りですね。この入りのところ。そこでしっかりと、形ができればいい。もう一回ちょっと見てみましょうか。おさらいじゃないですけどね。同じことをもう一回しますね。はい、ではですね、やっていきたいというふうに思います。もう一回いきます。まずはガーゴイルを、2体出して、10時11時ですね。3時側には赤風船あるんで、これ解除してから5体目最後1体出してください。で、ベビドラを出していって、黒風船解除してから、この壁際のキワキワのところにこうね、アーチャクイーン出していきます。で、少しずらしてヒーラー。このずらしめっちゃ重要なんで、忘れずにしてください。で、投石機のところに近づいたらすぐポイズンを出しましょう。で、こうすることによって、出てくる援軍たちにポイズンがしっかりかかりますね。で、この木の前の像のところからアイスゴーレムを出すと、イーグル砲をたげります。で、このイーグル砲をたげったら、このテスラ誘発するんで、このテスラをめがけて、こう、キングも当てていくっていう感じですね。で、アーチャークイーンはそのまま相手のバーバリアンキングたち当たっていくんですけども、今グランドオーデン付け忘れましたね。オーデンの付け忘れはご注意ください。で、ロイヤルチャンピオン。この相手のアーチャークイーンとキングが当たるところら辺で、4時方面からこう出していきましょう。で、このタイミングになってくると、ほとんどですね、もうユニットが、ピンピンしているので、こんな感じですね、フィストを使って、キングがどっか行っちゃう前に、こう、キングとね、トウモをかけてあげるといいですね。そうすると相手のロイちゃんも倒してくれながら、そのまま、相手のバーバリアキングがトウモ状態でタウンホール殴ってくれるのはね、これが一番理想のパターンですね。こうなると割と、勝ちパターン入ったかなっていうね、感じがちょっとあったりしますね。はい。で、アーチャークイーンもこの時点で黒く残ってるし、ロイヤルチャンピオンもなんなら、シールドが残ってるので、まあ、そんなに、状況としては悪くない感じですね。あとはこのままアーチャークイーンのクイヒーを、大事にしながら、突破していくっていう感じでいけるかなというふうに思います。まあ、ピンチになったらですね、こんな感じでクローンを、ヒーラーに使うといいですね。そうすると、ヒーラーがこう増えるじゃないですか。で、アーチャークイーンの回復量が上がって、アーチャークイーンが延命されます。で、アーチャークイーン延命できちゃうと、結構ね、強いですね。今回なんかグランドオーデン一生懸命回復してくれてるけども、ピンチの時には、レイジの代わりにクローンを使うっていう、まあ、方法が、このチャレンジでは結構有効かなというふうに思いますね。で、どうなんだろう。他の方法もあるけども、自分はこれが一番楽かなって気がしますね。ね、体力はある程度残っていれば、もうこの辺からはもう、何もしなくても掘り寄せるので、まあ、時間切れの心配もそんなにないし、はい。で、これでもそうですね。あ、ピンチかなと思ったら、こんな感じでクローンの呪文を使ってあげると、ヒーラーが増えてくれる。まあ、最高クロークを解放しちゃってもいいですしね。はい。っていうような感じで、まあ、ぼちぼちやっていけば全然クリアできるかなって感じ。あ、なんか、ちょっと今回際どかったかもしれないですね。まあ、最悪際どかったら、この辺をわーってこう、ウォールブレイカー殴ってから、バルキリーでとどめを刺すみたいなね。まあ、こんな風にしても構わないし。多少残った場合には、バルキリーとかウォールブレイカー、ババーチャーを使って、突破していけばいいかなというふうに思います。まあ、失敗するパターンはですね、どちらかというと、その、出しミスはこれそんなに多分ないと思うんですけど、あれですね、ユニットの動きがやっぱ不規則になっちゃうんで、そっち行くなよみたいな、時っていうのは結構あります。まあ、なので、なんだ、各スキルを使うタイミングは少し気をつけた方がいいんですけど、まあ、今回動画で見てもらったようなタイミングで使えば、さっきも言ったように、まあ、3回に1回は確実に成功するかなと思います。3回中3回成功するかって言われると、ちょっと動きがやっぱ読みにくいんで、そうとも言えないんですけども、まあ、それぐらいの確率では成功するので、ちょっと苦戦してる方は、まあ、これご参考にしてもらえたら幸いかなというふうに思います。ではですね、本日、ジャングルチャレンジの攻略を出していきましたが、これからタウンホール14ですね、ゴリゴリ、いろんな動画、上げていきたいというふうに思いますので、ぜひ、チャンネル登録まだの方は、チャンネル登録してお待ちいただければというふうに思います。また、ぜひ次の動画もご覧いただけたら嬉しいです。では本日この辺で終わりにしたいと思います。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。